アニョハセヨ、ハングルノートの加藤です。やっちゃいました。進級できませんでした。ほんとね、めちゃくちゃショックです。めちゃくちゃショック受けてます。まあ、でもね、もうしょうがないかなと。ライブ配信とか見ていただいてる方はもうご存知かと思うんですけど、試験終わってから、もうどっちに転ぶかわからないような状況だったんですけど、もうずっと3級の成績が悪くて、もうやばいやばいってずっと思ってたんですけど、案の定そうなっちゃいましたね。もうほんと悔しい。ソウル私立大発挙の語学堂の進級する条件がですね、中間テスト50点満点、期末テスト50点満点、その合計の平均点が70点以上だと進級できるっていう形になってるんですね。なので3割間違えていいんですよ。僕は3割以上間違えちゃいました。本当に何もできなかった。悔しい。で、中間テストと期末テストで50点ずつあるんですけど、オフィ文法、あとスギ、あとトゥッコマラギ、この3つのテスト50点ずつあるんですけど、このオフィ文法がですね、今期から40点満点なんですよ。40点満点で残り10点はその小テストを毎回行っていくので、その小テストの点数が反映されて合計で100点っていう形になったんですね。前回まではそういうことはなかったんですけど、なんでそういう形にしたんですかね。わかんないですけど、そういう形に変わって、だからテストでは80点満点で、残り20点は小テストの点数を稼がないといけないんですけど、僕はその小テストが全くできなかったんです。先生が2人いて、1人の先生は同じ間違え方をしても三角をくれるのに、こっちの先生は三角をくれなかったりとか、ちょっといろいろ言いたいことはあるんですけど、もうこれはね、しょうがないです。はい、もう僕が理解してなかったので、はい。それで期末テストとか中間テストの前だけ頑張って点数を取ろうとしたんですけど、いやダメでしたね。もう久しぶりにこの期末テストとか、学生時代ぶりに頑張ったというか、学生時代以上に多分僕頑張りましたね。この1週間はすごい頑張ったりしたんですけど、やっぱりその小テストの点数がすごく全然取れなかったのもあって、期末だけ頑張るだけじゃいい点数は取れないと。はい、そういうことでした。で、平均点70点じゃないですか。その点数がですね、6点足りなかったんです。6点。なので、その期末テスト中間テスト全部の教科1点ずつ点数を上げれていれば進級ができたということですね。なので、まあギリギリといえばギリギリで落ちたと言えますけど、正直自分の感覚ではギリギリじゃないですね。ギリギリで落ちたっていう感覚はなくて、もう全然やっぱり3級に覚えた文法とか単語がまだまだ全然使えてないので、もう落ちてもしょうがないと、はい、思ってます。ショックですけどね、はい。なので、まあこれで良かったかなと。もう1学期あと3ヶ月だけ語学堂に通おうと思ってるんですけど、もうあと3ヶ月もう1回3級を受けることになるので、この3級をですね、もうしっかりともう一度勉強をして身につけるようにちょっと頑張りたいなと思ってます。っていうのが、この3級は今通っているソウル私立大発挙の4級よりも日常会話で使う文法とかが多いっていうふうに言われているので、この日常会話を僕は本当に話せるようになりたいので、もうここの基礎をですね、ちょっと固めるためにも、まあ良かったかなと、ちょっとプラスにポジティブに捉えて頑張りたいと思います。この3級をですね、3級をもうコロナのせいで全てオンライン授業になってしまって、約3ヶ月受けてきたんですけど、そのオンライン授業の最後の終了式ですね、イファヨデ発挙のオンライン授業の終了式は、なんかみんなで思い思いの動画を最後撮って、それをみんなで公開して、なんかわーってなんか面白おかしく終わったんですけど、今回のオンライン語学堂の終了式、最後めちゃくちゃ悲しかったですね。ズームで僕たち授業をずっと受けてたんですけど、そのズームの画面を全部スライドショーにして僕たち見たんですね。もう悲しすぎて、ズームの画面ですよ、ずっとスライドショー流れてくる画面が。もうねえ。ちょっとね、悲しすぎましたね。
っぱりなんか一級の時はこうみんなで会話する時間が多かったんですよ。なので人となりがすごく分かったんですけど、やっぱり3級レベルになってレベルも上がってるせいか、全てオンラインでその生徒同士で話す時間が少なかったので、こう授業をずっと受けていく感じだったので、ちょっとそこがね、本当に3ヶ月間一緒に授業を受けた仲間なんですけど、意思の疎通がうまくできない、相手のことを理解できてない方が多いですね。まあそういう感じでまた3級を通うことになるんですけど、まあ、ちょっと楽しみもあったりして、2級の時に一緒に授業を受けてた子が、その時は一緒に3級に上がれなかったんですね。その子は僕よりも韓国語できるんですよ。できるんですけど、そのテストの勉強をしなかったので、その子は進級できなかったんですよ。なんですけど、その子が今回3級に上がってくるんで、ちょっと楽しみなんですよね。また一緒のクラスになって授業を受けたいなと思ってて、もうめちゃくちゃ面白いやつなんですよ。モンゴルの方なんですけど、もう嘘しか言わないやつで僕が普通に韓国に何で来たのって聞いたら、ヒョンに会うためだよっていう僕に会うために来たって嘘をつきやがるんですよもうね、面白いやつなんですよ。だからそういう方とまた一緒に授業を受けれる楽しみがちょっとあったりして、まあ、その他にもまた新しい子たちと一緒に学べるっていうのもすごく楽しみなので、ちょっとまた3級も一生懸命頑張りたいと思います。まあ2回目なんでね、どうでしょう、1番狙いますかそして本当皆さんに申し訳ないです。勉強頑張ってとすごく応援いただいてた方たちもたくさんいたんで、本当に申し訳ないです。ご期待に応えれなくてちょっとまた頑張って勉強していきますので、どうか温かく見守ってください。じゃあ今日もハングルノートを見ていただきありがとうございました。ハングルノート加藤でした。よかったらまた次の動画もご覧ください。そして高評価とチャンネル登録もよろしくお願いいたします。じゃあね。